身長美容医師学科学生整形外専門医身長先生こと田辺です。今日もちょっと全身全霊でね身長に関することを配信していきたいと思います。身長と話している人はチャンネル登録よろしくお願いします。ということで、ね、今日はスペシャルゲストということで、はい、麻生先生ね、いらっしゃってよろしくお願いします。よろしくお願いします。麻生先生のチャンネルの方でおそらく前半の方がね流れてて、私は後半の方ってところで、まあ、対談の、ね、続きをこちらの方でまたお話ししていきたいと思います。ぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。よくなんか牛乳がね、はい、背伸びるから飲みましょうみたいなのが、はい、我々子供の頃はあったですけど、はい、これはどうなんですか。いいと思います。正直ですね、で牛乳って結構有害説っていうのもあって、牛乳ダメダメっていう人もいるんですけども、いるいる、お腹壊すとかね、はいはい、私は基本的に牛乳はいいと思ってて、ただ、うん、いい理由を紐解いていった時に何が一番いいですかと言われれば、単純にタンパク質の摂取かなっていうような気もしてますね。大丈夫、牛乳会社からお金もらってないですか。いやいや、もらってないです、もらってないです。まだもらってないです。ぜひもらいたいぐらいですけど、なるほど。そのただ牛乳もやっぱメリットデメリットがあって、タンパク質を摂取するっていうのはすごくいいと思うんですね。いいなので、それいいんですけど、ただ注意点があって2点ですね、はい、1つやっぱり下痢する子はやっぱダメなんですよ。乳糖不耐症ってそれは体に合わないのそれはダメですよってこと、あともう一つが太りやすい子はダメです。牛乳でね、はい、牛乳って脂質が結構含まれるので、そういった意味でその太りやすい子に関しては、まあ、牛乳は良くないよ。それに該当しない子に関してはブリガムウェイメンズ病院っていうところがあるんですけど、そこの方で、3倍以上飲んだ子の方が身長高かったり、論文ちゃんと出てるんですよ。 あるんですね、はい、もうちゃんと出てます。牛乳はね、乳糖不耐症じゃなければ飲みましょう。そうです。で3倍飲むと身長高いってデータがあります。あと身長伸びる食べ物とかを教えていただきたい。そうですね、あとは、まあ、カウンセリング中よく説明してるのは卵2個食べてくださいって説明してます。これウガンダの論文なんですけど、ウガンダの論文で、まあ、0個1個2個っていうふうに比較した論文があって、うん、2個食べた人の身長高かったっていうのがあって、まあ、結局のところそのタンパク質摂取が、しっかりと補充されてるっていうことの意味合いだと思ってますけど。なるほど。あれ、うん、卵の白いところだけ食べる人いるんですけど、それすごくいいと思います。コレステロールたまるとかいいじゃないですか、はい、黄色いところは良くないんですか。ちょっとそこをですね少し説明するとですね、結局タンパク質を摂取するときに問題になってくるのが脂質がセットになっちゃうんです。大体油がセットになっちゃうから、そこが問題で、ただ子供の場合だと全然太んない子も結構多いんですよ。体脂肪率僕も皆さん測るんですけど、うん、結構 6% のこと結構ザラにいるんですよ。で子供の頃全然太らなかった、何食べても太らなかったです。そうなんですよ。だからそういう子に関して言うと正直で、黄身もどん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 食べていただいていいんですけど、うん、結局黄身が油を含んでですね、で卵っていうのはそのタンパク質も豊富だけど結構脂質も多いので、そこがちょっと注意点なんです。なるほど。太りやすい子に関して言うと黄身を外して食べるというのありで、うん、ただ太らない子に関して言うと、まあ、むしろ、まあ、ちょっと言い方あるかもしれないけど、あの黄身が、ね、体になっていくわけですから、うん、明らかにエネルギーの源だと思うので、うん、まあ、そういった意味ではどんどん食べていいですよというふうに説明してますね。ゆで卵2個、はい、それも、ね、ウガンダの論文でちゃんと出てます、ね、出てる、はい、ね、よく筋力トレーニングでプロテイン飲むとかあるじゃん、はい、あれどうですか。プロテインも実はいいと思ってますので、タンパク質、ね、結局体重あたりのタンパク質をどれくらい取るかっていうのはすごく重要で、うん、まあ、大体その厚生労働省のデータがあるんですけども、まあ、それよりもエコーもちょっと食べていただいた方が身長を伸ばせるかなというふうに考えてます。それちょっと具体的な数字はやっぱ個別に言わないとちょっと見え語弊があるので、ここでちょっと避けますけども、はい、であとはサプリがあるんですね、身長伸ばす。そうですね、うん、どんなサプリが。サプリに関して言うと、YouTube とかだとその私その亜鉛の話をするとすごく再生数伸びるんですけど、うんうん、まあ、亜鉛ももちろん大事なんですけど、今日皆さんお伝えしたのは鉄めちゃくちゃ重要ですね。あ、鉄ね、はい、めちゃくちゃ重要です、うん、で子供の時ってちょっと貧血っぽい体なんですよ、基本のベースが、うんうん、だからもう鉄めちゃくちゃ重要なんですよ。でしかもこれ僕治療してって成長ホルモンやっていく時に、成長ホルモンめっちゃ伸びる子が鉄の数字がパコーンと下がる子結構いたんですよ、うん、それ見た時に、あ、鉄ってめちゃくちゃ消費してんだなと思って、でそこからもうものすごく処方してますね。でデータとか見てみると、それは1歳半のデータなんですけど、鉄が欠乏すると、うん、44% 身長伸びなかったっていうデータもあって、うん、鉄って本当に欠乏させないようにしなくちゃいけない。食べ物から何どんなん食べてる。ほうれん草、しじみ、あさり、うん、卵、あとカツオ、そういった系ですね。しじみ汁を毎日飲むようにしよう。僕は身長というか健康の感じであれなんですけどね。そうですね、うん、そうですね。身長はもう東京神田整形外科クリニックにね、ぜひご相談くださいね、はい、ぜひ身長先生って検索してみてください、うん、私多分出てくると思います。肥満は身長に良くないんですね、はい、肥満も身長には良くないと言われて、うん、肥満になるとさっきお伝えした早熟になりがちなんですね。なので、ね、そうです、肥満は早熟になるってデータが出てるので、肥満にならないようにしなくちゃいけない。そういえば肥満の小学校の時の男の子と一番ちょっとそういう話する子多かったな。あるね、
肥満の子は早熟かもね、はい、それは、うん、それもデータが出てますので、うん、面白いなこれ。どんどん聞いていきましょう。なぜ日本人の平均身長は横ばいになっているのか。それ先ほどちょっとその、まあ、1950年から70年間かけて平均身長10センチ上乗せされたんですけど、その後は結構プラトンになってて、むしろこの数年間で見るとむしろ、平均身長落ちてるって言われてるんです、ね、うんうんうん、でその落ちてる理由として今のところ言われてるのが、妊婦さんがダイエットしすぎというか、女性のダイエットが進みすぎてるのが一つ言われてますね。そのやっぱりそのやっぱ細い体が求められてるので、それ間違ってますね、うん、間違った認識ですよね。ボディイメージのズレってことですよね、うんうん、っていうふうに、まあそれもどこまで本当かは何とも言えないんですけど、一応一般的にはそういうふうに言われてます。そうね、お母さんがダイエットしてるってことですよね、はい、うん、次は身長は遺伝する。遺伝しますよねこれね。もちろん遺伝します、ね、うん、遺伝子の計算式もあって、お父さんの身長足すお母さんの身長足す13割る2をすると子供の男の子の身長が出てきて、うん、お父さんの身長足すお母さんの身長マイナス13割る2をすると、まあ、娘さんの身長の、まあ、予測値が出てきますね。ただその予測値に対してプラス大体、まあ、男の子が9センチ女の子が8センチずれるんですけども、うん、逆にそれぐらい その余力があるので、そこのを私は変えていくっていうのが目的なんです。あ、どうぞ、はい、足だけ伸ばしてできない。あ、いい質問なんですけど、それ手術やわそれ。そう、そうですね、成長期に、はい、身長まあまああるんですよ、はい、足が伸びなかった、はい、それどうでしょう。いや、それを叶えてあげたいんですけど、今のところうちだとできませんね。それはね、やっぱ全身がバランスよく伸びてしまいます。バランスよく伸びればいいですね足だけ長い人っているよね、うん、でもなんかね、僕バスケットやってたんだけど、はい、バスケットやってるから身長伸びたでしょみたいな話があるんですけど、うん、身長を伸ばす運動ってあるんですか。運動もすごく重要で、まあ、当然なんですけど、うん、まずは運動しない人生と運動してる人生、明らかに運動してる人生だから、その、まあ、全てにおいていいじゃないですか。だから、まあ、身長っていうのは当然運動してくださいねって説明なんですね。で、うん、いわゆる、まあ、有酸素運動とか全身運動はすごく重要で、うん、具体的に成長ホルモンが分泌されるっていうデータも出てるんですね。成長ホルモンを出すことがまず1個目の目的と。で、あとは明らかにその栄養吸収良くなると思うんですよね。やっぱ運動した後って明らかに栄養吸収いいと思うので、それがいいでしょう。ただやっぱ気をつけなくちゃいけないのが、高重量を扱う筋トレは一応やっぱやめてもらってます、ね、うん、筋トレでチビになるっていうよね。あ、そう、やっぱ筋破壊を進めることになるので、それとめっちゃ栄養を取っても全部筋肉にいっちゃうと思ってるので、だから運動は筋トレは、しないで、やっぱりそれこそバスケットとかやっぱりバレーボールとか、まあ、サッカーでもいいと思うんですけど、そういうのがおすすめです、ね、あとは生活習慣ですね、はい、伸ばすための生活習慣。ちょっと結構だいぶいろいろ話してきたので、うん、まあ、タンパク質が大事だよとか運動の話もしたので、うん、ちょっとじゃ睡眠の話だけちょっとしていきたいかなと思うんですけど、めっちゃ寝てた僕ね、はい、うん、睡眠当然なんですけど、めちゃくちゃ重要で、うん、まあ、目安として9時間寝るといいっていうデータがあるので、やっぱ9時間を一つの目安として言いたくていいかなと。無理に起こしてね、勉強させなくていいってことですよね。まあそうです、朝学習とかやらんでいいですよね、はい、本当そこが難しいところで、やっぱ東京のお子さんだとやっぱり帰ってくる時間すごく遅いんですよね。だから、まあ、結局僕はそういうお父さんの方とお話しさせていただくと、まあ、結局何を優先するかかなと思ってますけど、身長優先するんだったら塾やめればいいし、けど学歴優先するんだったらやっぱり塾行かなくちゃいけないし、だからあまり皆さんのその優先する、まあ、項目によっては9時間でしっかり寝てもらったらいいしって感じですね。あれ朝飯食わなくて寝てたんですけど僕、うん、もう朝食べるぐらいやったら寝てたいっていう気持ちでね、中学校とか高校の頃もう起きれなかったですよ本当に、うん、体が。子供の時ってその朝起きにくいのって、あれって僕が思って成長ホルモン分泌量が多いからなんですよ、ね、大人の時は朝起きてくるじゃないですかね、うん、あれはこう成長ホルモン分泌が落ちてくるから僕は朝目覚めるというふうに思ってます。なるほどね、卵が先か鶏が先かじゃないけど、そうですね、寝れるってことは身長伸びるし、寝てるからこそ成長ホルモン出てるし、そうそうそう、成長ホルモン出てるから寝れるし、そうそうそうということね。本当にその通りだと思います、うん、寝かしておいてあげてくださいもう朝ね。身長を伸ばすために親ができることね、何ですか。そうですね、まあ、ここでお伝えするとすると、まあ、まずやっぱり関心を持つことが第一点、うん、これどういうことかっていうと、うちの外来に来ていただくにあたって過去の身長を教えてくださいって当然聞くんですけど、うん、普通にですね、もう3歳から12歳まで全部記録が残ってませんみたいな結構いらっしゃるんですね、うん、やっぱだから身長やっぱ記録をちゃんと残しておくっていうところがすごく大事で、何歳の時に何センチってね、そうなのでやっぱそれを記録をしっかり残すっていうのは当然大事で、できればなんですけど、うん、僕私公式 LINE なので無料で配布してるんですけど、成長シートって言って、うん、その成長の記録をしてって、最終的に一目で何センチになるか分かるっていう表を僕無料で作ったんですよ、うん、なるほど。なのでそれを皆さんダウンロードしていただいて、身長記録マーキングしていただくと、うん、分かりますね。なるほど、なるほど。じゃあね、他のクリニックと、はい、
東京神田整形外科クリニックがね、身長治療が異なる点というのは、はい、優位性というのは何ですか。そこに関してはもう明確で、私はそのですね、どっちかというと欲望の人間なので、病気じゃないんだけど身長伸ばしたい人しか治療しないです、なので、病気の子に関して言うと普通の保険診療、それは他にもっとたくさんあると思うんだけど、私が言ってるのは一応ジャンルとしては特発性低身長って言うんですけど、体質性低身長ですね。病気じゃないんだけど悩んでる身長低い子を治療してるので、私はそれに特化してるっていうところが、圧倒的な他のクリニックさんとの差かなと思いますね。遺伝的にお母さんがめっちゃちっちゃくて、この子心配だなっていう子は大丈夫ですよね。もちろんです、もちろんです、子供の身長を伸ばしたいなと思われてる、自分がね小さくて、女の子はいいと思うんだけど、男の子はねやってあげないとね、ダメかなって思います。小さいお母さんね、聞いておいてあげてくださいね。まず行動を起こすことですよね。あとはその、まずは YouTube とか、そういったのが私とんでもない量のコンテンツ出してますので、そういったのを見ていただくと多分だいぶご理解いただけるかな。僕も友達のお子さんとか知り合いのお子さんとかで、伸びなさそうだなって子いますわ、教えてあげよう、これ、この YouTube ぜひお願いします。ということで先生とね身長の会話させていただきました。どうもありがとうございます。ということで、今後もですね、全身全霊で、身長に関することを配信していきたいと思います。身長と話したい人はチャンネル登録よろしくお願いします。それではまた、バイバイ。Thank you.